東松山市の東松山ボタン園では色とりどりのボタンが見ごろを迎えています。東松山市大谷の東松山ボタン園は市の花であるボタンを広く普及させようと1990年に開園しました。園内には150品種およそ5000株のボタンが植えられていて、このうち赤の新日月やピンクの花売り娘など早咲きから中咲きのボタンが見ごろを迎えています。東松山ボタン園によりますと、今年の早咲きのボタンは3月中に開花した去年とは異なり、例年通りの時期となる今月10日に開花したということです。訪れた人たちは散策したり写真を撮ったりして楽しんでいました。みんな綺麗ですよ。知り合いからここが咲いてる綺麗だって言うんで、それでこちらに来て初めてで、いや、やっぱ素晴らしいですね。艶やかで。東松山ボタン園のボタンはゴールデンウィークいっぱい楽しめるということです。